はい、どうもみさん、こんにちは、こんばんは、おはようございます。ハゴルモフキツネコとゆらはオンラインです。今回は、ソードアートオンラインフローリザリレーションの方の、別メインとは別ですね、無料アップデートの、ステージ、桜メインツの、迷いの森ですね、今回。まあ、何せ声出し投稿はもう1年ぐらい空いたのかな、約1年ぐらい空いてると思います。はい、で今もうウプなしは完全に今カンコレのねイベントが始まっていて、そのカンコレをやりつつ、まあ、今これをやっているわけですが、ちょっといろいろ装備が美味しい、まあもうレベルカンスとしてストーリー終わってる人限定なんですけどで、刀の EX スキルですね、これも緩和されて、もう全て取ったやつですね。緩和された後に全部取ったんですね。でここで手に入るのが、足とアーマーですね。これの、まあオフラインでの、マルチじゃなくてオフラインでの、あれですね。まあ久々に声出しするから、どういう風になってるのか全然自分で分かんないんですけど、まあ、あ、間違った。まあ久々に、ダビりながらやろうかなと思いますけど、まあファイナルファンタジー、まあ基本自分動画投稿から離れて完全に生配信の方やってまして、今ひまわりストリームってところで基本生配信してますね。なのであんま動画として自分の音声を入れてることが最近ほとんどなくてですね。でパソコンも一時期お試し期間中だったんで Windows 10とか入れてでやってて、 Windows 10入れて、なんか微妙だなって言って PC Windows 7にリカバリングかけてっていうふうにして、まあなんでしょうね、まあテストだったからあれでしたけど、まあリカバリングかけてバックアップ以外のデータは全て飛びますけどね。まあこの迷いの森も自分つい最近ね知ったんですけど、なぜ別に急いでやる必要性はこれないんですけど、あ、まあこのミッションに関しては急いでやる必要性はありますけど、ちょっと迷子になってます。ここね暗くて視野が狭いからただですら把握しにくいっていう、まだ自分ここ2回ぐらいしかやってないですね。3回目ぐらい、音声的にどうなんでしょうね。まあ大きく入ってるんであれば修正入れなきゃいけないし、
逆にゲームの音がちっちゃかったらゲームの音がちっちゃいで、またそれはそれであれなんです。まあそれは動画上げる前に、まあ、確認はしますけど、まあ何分今カンコレの音が、私の中でカンコレの BGM を切っていないですね。ゲームの音がまるで聞こえない。いや、勇気スイッチお願いって言われてもスイッチできないよ。いてへん ソードスキル打てないよ。まあ今回SAO のこのゲームのパッチを運営さんが当てて、バージョン1.04でしたかね、当てた時に、弱体化しているので、まあその時私も刀の EX スキルとか取ってなかったんですけど、緩和されてから空打ちで OSS、 まあ今は OSS っていうつながりなくなってますけど、まあ一応武器はレジェンダリーの武器ではなくて邪神武器ですね。まあ移動速度上がるものも一応つけてますけど、なんか若干カクつくのはなんでだろう。撮影時間、まあ、朝の6時ですね。カンコレの変な習慣がついちゃってる。全くゲームでは関係ないことをくっちゃべる、ことで、私の場合、有名だったんで、有名というか、まあ、変な意味で、まあ、いろいろ雑談しながらっていうのが私のスタイルなので、まあとりあえず今回は音声テストとかもろもろ兼ねてですね、まあ一応確認してアップはしますけど、まあどんな感じになってんのかなっていうの、自分の身近にいる人が動画投稿してるんなら声出ししたらいいじゃんっていうふうに言われたんで、いや、もともと声出し自体はね、してたんはしてたんですよ。ですけど、あんまり声出ししても、あんまネタがないというか、なんというか、やってることはひたすら同じことの繰り返しなんで、まあ、それどうなのかなっていうのもありますけどね。まあ同じ投稿者の、マシロン、水戸マシロさんとはね、まあこちらの間ではもうマシロンと呼んでますが、まあ一番付き合いが長いですな。まあこのフローリザリゼーションの方もビータの方でやってますけど、ビータはね、キャプれないからね、ビータ TV でもキャプっても、音声自体を入れるのは今度は難しくなるんで、一人で喋る分にはいいんですけど、で、まだ防具とか抽選してるだけで、これで3人倒したね。じゃあもうボス行きましょうか。この強敵、赤、青、緑、3人倒して、なんかもうそのまんまボス職していいらしいです。で、ここ意外といい装備が手に入るので、エピソードエネミー、まあメインストーリーの方やってるとエピソードエネミーとかになりますけど、もうそっちが終わって、
あとはもうレジェンダリー武器作るとかそういうことになってたら、まあ、逆に今はこれをやっている方が、まあ、いい防具とかの抽選はできるのかなとは思います。ただ胴体と足だけなので、あと他のはまだ自分も定かではないので、まあ、自分がソロでできる部分で今やっているので、まあもう拠点攻撃されてますけどもうお構いなしですね。はい、終わります。開始して何分だろう、約ちょっと迷ったけど10分ぐらい。まああのクリア時間は8分11秒ってなって、まあ生存率と、まあ、強敵から防衛した回数が、まあ、3回以上でこれ確定、 S 確定、まあ迷うからあえてぬるいのかなっていう感じはしますね。これの星3ですか。けどヒットポイントはマイナス2だね。こうなかなか良いのは入ったんだよね。はい、肝心のここですね。今俺がつけているやつとは何が違うんだ。クリティカルの耐性とダメージ耐性が今 15% アップされていて、おー、なかなかよろしいですね。ただ SP が若干下がるか。まあこういう抽選しながらねできるので、まあその前まではライノックスコアと、まあ、全然強化してないんですけど、まあ、それを着てて防御力もこっちの方が高い、ステータス上もこっちが上がるから、あとはまあここら辺のはもうなんかストーリー上で手に入れたやつもね適当につけてるだけですね。マックスヒットポイントが上がるけど2と1ぐらいじゃあんまあれですね。ね、レジェンダリーの刀を作ろうと思って、まあ、2番目のレジェンダリー作ろうと思うと結構素材がまずいのですね。で、なんで、まあ、邪神武器のアシュラブレードプラ級、これがあのなんていうのかな、レジェンダリーの刀よりあの、まあ、めちゃ性能がいいわけではないですけど、マイナスでは一応消えてますけど、まあ移動速度上がってヒットポイント量で攻撃力が上がってなんで、まあ邪神武器で移動速度、まあこの防衛に関しては移動速度が結構重要になってくるみたいなんで、まあこれはありかなって。 SP が1000いった、デフォルトで SP が1000いった。これはなかなかいいんですね。まあ今どういう風になってるか、まあ普通にここですね。で開放してないとこも普通にあるんですけど、まあ今の冬の時期に動画撮ってるのもあれなんですけど、朝が寒いんで。とりあえずこれは終わった後に宝箱を取りに行けないのかな、行けるよね。まあここの強制的に落ちちゃうのか。まあ今はここでの防具の抽選ですね。これの最高捨てが、最高捨てというか最大乗るまで
まあひたすらこれをやる形になりますけどね。まあ今んとここれが一番、そういう下手し、この桜メンツに関しては、ここを回しておけば一応強い武器は揃うんじゃないかなっていう感じはしますね。ただ若干気になるのは、強化に、その武器の、武器防具の強化ですよね。レアなものを使うってなると、たまにマルチで、この衣装を着てる人がいたんで、どこで手に入れたんだろうと思って。まあ、リズベット武具店ですね。進化、まあ、アスモディウスはもう作ってはいるんですけどね。まあ、アスモディウス以外作ろうと思うと相当まずいので、間違ったよ。さすがにね、コンシューマーゲームで、実際のネトゲと同じものを、これ上げていくと、SP プラスに防御力が換算されるわけね。けどこれは鉱石、通常と同じか。まだここすべて抽選中なので、何とも言えないんですけど。まあ、また鉱石を掘ら、鉱石掘りながら、お金もちょっと貯めなきゃいけないです。まあ、ここで、まあ、抽選もそんなにかかんないですし。ライノックスコートもいらないですね。それまではね、レイナードブーツのプラ級を入れてたんですけど、明らかにこっちよりね、今の無料ダウンロードコンテンツの桜メンツの方が、かなりいいので。はてさて、どうしたもんか。まあ一旦ね、まあどういう音声の入り方してるのとかわからないんで、まあ一旦ここで区切って、また撮れたら動画撮ろうと思います。はい、それでは、ご視聴ありがとうございました。